僕が紹介するミステリーはこちら、ストーンズ高中語プレゼンツワールドオカルティックミステリー。このミステリー、あなたは見破れますか？何あれ、母艦から小型 UFO が次々と出現。上空に人型の飛行物体が。ストーンズ高地優吾が世界中の未確認飛行物体映像を紹介。さらに 90% UFO を呼ぶ男とティモンディ高岸が、年間500件以上の目撃情報がある韓国で UFO を待つ。気持ちいい。いいから空を見ろ。あれは違う、あれは飛行機だ。果たして2人は奇跡を起こせるのか。来る、必ず来る。それは突然訪れた。わっ、いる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 。2人が目撃した衝撃の UFO は、水曜夜7時から放送のワールド極限ミステリーで。